食パンです。冷蔵庫が壊れました。中のものを早急に食べないといけません。なんか豪華じゃない？ 2、3 日分の食料で豪華ランチ。人生悪いことばっかりじゃないですね。この後の食料すっからかんなんですけどね。